ペデルナレス川はイスパニョーラ島南部を流れて大西洋の宴会であるハリブ海へと直接流れ込む河川。ドミニカ共和国の地図。南西南部にパーティナーレスと書かれている付近にペデルナレス川の河口が存在する。ペデルナレス川はイスパニョーラ島南部を北から南の方向に流れている。 イスパニョーラ島は西側約3分の1を配置が東側約3分の2をドミニカ共和国が領有しており、この川の流路の一部は両国の国境の一部となっている。なお、ドミニカ共和国側におけるペデルナレス川水系の流域面積は174.24平方キロメートルであり、このうちの最上流部の66.51平方キロメートルは ドミニカ共和国によって、バオルコ山地国立公園に指定されている。この川の川口付近の左岸側には、ペデルナレスの町が形成されている。クエンカリオパーディナーレスハット、クエンカリオパーディナーレス。ありがとうございます。